今日は誰かのヒーローにジャスティスさんです。お願いします。はい、ハンズーム絵文字アニガッカー。はい、ということで、はい、絵文字鬼ごっこなんですけど、前回半年前ぐらいに原宿で一回やったんですよ。はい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 、はい、覚えてる？あ、その時いたメンバーが、はい、覚えてますよ。あ、そっか。で、リュウシナはいなかった、うん、覚えてる？覚えてる、覚えてるね。なんでライ君が東京のどっかに隠れては逃げつつ、あ、そうそう、うん、絵文字をなんか、まあ、5分ごと10分ごとか、あ、そうなんだけど、うん、送ってきて、うん、探すみたいな。そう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 、なんか写真とか送ってきたりしなかった？あれね、そうなんだよ。あのルーズ社層絵文字を送ってヒントを、まあ、みんなに教えてあげつつみたいな感じだったんだけど、うん、あの気づいたらむずすぎて、途中から、あ、これ永遠と逃げれちゃうわと。しかも俺原宿、まああの時まだ YouTube の絵も考えてないのか分かんないけど、もう俺原宿の本当にギリギリの端の方にいたぞ。まあずるっ、ガチで逃げようとしたいや、分かんないからな。まだあれ初めてだよ、販売が分かんないからね。初原宿鬼ごっこなの。だから今回はまあ僕がまた逃走者なんですけど、ヒントなるべく分かりやすく、でしかも場所が今回足利市ですから。そうなんだよな。まあ地元じゃん、要は。だからみんな少しは分かんない。原宿って言ったらその色がチカチカしてるものが多かった、うん、似てるような感じだけど、うん、足利市って言ったら要はその要所要所にもう明らかにそれみたいなのが多い。あるね。どこに何があるか分かる？分かる。そうなんだよ。だからまあいけるんじゃないかな。いけるでしょう。で、今回3チーム鬼がいますんで、まず豪輝良樹チーム、はい、2チーム目が龍心翔太チーム、はい、で3チーム目尚ヒルチームということで、3組いるから、うん、まあ協力してもいいし、あ、そうだよね、まあ、いや、まあ、鬼国に今まで協力したことないよ、まあ、気を裏切られると思ってるからねそうなんだ。え、どうするんです今回3組のその意思としてはさ、手組みたいとは思ってるよ。そう、それはね、始まる前はそれはそう、うん、全然そっちがその気なら全然いいよ。なんだお前、別に裏切るとか言ってないからね今もう始まってるから。いや、でもね、もうどのチームにも裏切りそうなやつがいるからそう、先生堂々とやりそうなやつがいないそうっていうか、うん、まあね、制限時間が30分、はいはいはい、で、ヒントは5分おきに毎回送るという感じで、オッケー、まあ、早速絵文字鬼ごっこやっていきたいと思います。よし、はい、まあどうしようかな。勝ったチームにライちゃんから、ライちゃんからご褒美。マジか。ちなみにこれと龍神ペアは賞金じゃないとやる気が出ない。いや、賞金とは言わないけど、ちょっとまあライちゃんから。僕は絶対嬉しいもんでしょ、うん、もう喜ぶよ。金とか。いや、もう絶対喜ぶお前ら。じゃあリーダーにその権限あるぞ。お前さ、何があった時のさ、死ぬのよ、リーダーそれ勝手に100万だったね。そうです、それでもだったら、それでもだわね。まあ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 、という感じで早速絵文字鬼ごっこやっていきたいと思います、はい、いきますよ。サルデリンレッツゴー。はい、ということで、逃走者のライブでございます。まあということで、まあ今回足利市を舞台に絵文字鬼ごっこやっていくんですけど、今この駅前近く、こういつもとちょっと舞台が違うんですけど、あの寺とかそういう美術館とか、ちょっとこのなんていうんだろう、文化あふれるものが多いので、まあ逆に言ったら同じような雰囲気、例えば寺のマークを送っても足利学校なのか万なじなのかみたいな感じで割れたり、ちょっと絵文字のごまかしによってはいけるのかなと思っております。あとあのマジで筋肉痛なので、ちょっと翔太龍神チーム、翔太がね、筋肉痛じゃないかちょっと警戒したいところあるんだけど、龍神がその分走れねえから、まあ、大丈夫かな。挟み道だけ気をつけて。ということで残り5分後ぐらいにスタートされるので、早速逃げていきたいと思います。はい、ということで翔太龍神チーム、はい、まあ、俺らさ正直さ、まあんまさ目立ったことしないやん、ね、チーム内で、うん、だけどこういう時は手が取ってこうぜ、取っていかないと、そう、あの爪痕残しとかないとやっぱチーム内でもで、ここね今ね足利の今歩道橋やん、俺ら歩道橋スタート、こう見てよこれ、この街、これが足利学校ね、めっちゃいいとこからスタートしてるから俺ら、てことで、はい、まあ歩きますか、うん、で多分絵文字来るから行こう、そこの場所に、はい、ということで YOSHIKI 豪輝チームです、よいしょー、はい、ということでね、はい、この周り見てもらえば分かると思うんですけど、うん、ちょっといつもとステージが違うと、そうだね、だから YOSHIKI 君その土地勘あるから、で逆に俺がなさすぎるから、え、お前さマジひどかったよ、だって今みんなで車降りて各々さ場所分かれたけど、うん、
こどこみたいな感じだったじゃん。いや俺あの自分の家以外知らないからさ。本当に23年住んでんのかって思うレベルだよ本当に。いや俺だ目つぶって生活してるで今日暑いから、まあ、疲れたらちょっとアイスでも食べて。アイスそういうのはね、アイスはもう水分補給が大事だそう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 アイスで水分補給、まあ、熱中症なんないように頑張るから。よし早速行こう。行きましょう。はい、ということでミツバチチームでーす。作戦どうしますか。作戦はあのまずあいつらに合わせて、あまあね、そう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 、いいとこ踊りをするっていう。別に疲れてるから始めたくないとかじゃないか。そうそうそう、分かってるよね。うん、分かってます、それは作戦作戦だよ。作戦、うん、ということで、あと何1分ぐらいで始まる。1分ないです。もうあと1分ないってことで、まあ最初はとりあえず真ん中ら辺に行ってみて、どうせ真ん中でしょ、始めんなら。そうだよ、そっち方面歩くか。そうだから、行っとこう、行っとこう、うん、あ、30分になりました。はい、ということでスタートでーす。ということでスタートしました。はいはい、いいね、祭りだね。こういうのやってるんですね。これちょっと逆にみんな来るのかな、この音に合わせて。いないっすね。もう早速1個目の絵文字のヒントいきますか。そうなると、いや足利の街いいな、やっぱりのどかだよね。うん、これ見てこれ、この分かる、この小学校で1回来た気がする。みんな来たよね小学校でね。でお前髪長すぎだろ。だから縛ってるお前その時の時代の人や。何よその時は上や上にしたらってことでしょ。上にしたらそ、今それあの現代版に戻してるってことでしょ。待って、ヨシキとライブ、ヨシキと合金ね。だる、あ、ちょっと。おい、え、どうなん、そっちの作戦話だ。うん、あの普通にもう絵文字来てたからさ。え、来てねえし。来てて来て俺だけに来てた。なんのそのえ、お前らグループにもしかしていなかった。いないよ。え、今日5人グループの子だったかも。あ、違うわ。教えて、教えてじゃん、絵文字だけ教えて。それでいいから絵文字、あの、なんか、こうやってやってるやつ。あ、こうやってやっちゃった最初。格闘技か。そう、じゃあ、そこさ。あの闘技場で。ごめん、俺こ、俺らこっちだからやめて。俺たち、ほんとガチ、俺たちもう作戦あるから、ごめん。それは終わり。え、作戦だけ教えて。作戦、あの、お前らピース。お前、ブルーロック最近見てるから、ピースって使いたいなって。バレた、バレた。まあちょっとこの祭りの音が鳴ってるので、祭りのマークをあえて送ろう。はい、ということで、お祭りのマークを送りました。ということで。いや、でもこの音聞いたらちょっと近づいてきそうなんで、僕はすぐ離れたいと思います。来た、なんか一つ来た。花火、かき氷、浴衣、ちょうちん。花火、かき氷、浴衣、ちょうちん。祭りやん、めっちゃ。え、花火、かき氷、浴衣、お祭り。いや、祭りじゃね。あ、今やってんじゃん。ちょうどあの、焼き節が流れてるんですよ。うん、あ、祭りの音聞こえる。いや、お祭りやってるとこあんのかな。屋台も出てるみたいな。屋台が出てる。え、俺マジイメージないんだよな。え、焼き節なんかやってね。なんかやってる。ピロピロやってね。これ祭りじゃないの。え、あれやっぱここだよね。やっぱここだよね。え、絵文字見た。祭りの匂いしたんだけど。祭りの匂いした祭りの匂いしたなんかヒーローいいんだよ。そう、あいつらいいんだよ。3チーム固まってた。いや、ちょっとさ、俺たちここから逃げていく方に行こうさ。回り込む、回り込む。あいつら頭いいな。へぇ、ね、一緒に行こうぜ。変だね。いやでも、いや、よし今日も頭いいよ。だから1問目からあの後ついてくるとか、そんなダサいことやってる。そうです。違う、俺らが先にやろうとしてたんだよ。すげえ、俺らが先にやろうとしてたんだよ。あの出口で待とうとしたんだけど。あ、でもさ、ちょっと中見たくね。なんかね、ちょっとあの祭り屋みたいな。中見ようぜ。あの、いつもと違う場所なんで、ここもでもいい街なんだよ。その、古風溢れるというか。あ、豪気じゃね、怖っ怖っ。はい、ということでね、今見えないか、こんな感じで祭りやってるんですけど、さすがにいないですね。これはいない。ここが多分ステージ今ギリギリの端上に今握っております。あのね、ここに美味しいたい焼き屋さんがあるんで、ちょっとそこを普通に食べに来ました。普通にうまいんだよな。ペイペイが使えるかどうか分かんないけど、行ってみます。すみません、ここってペイペイって使えないですかね。あ、そうです、ありがとうございます、すみません、します。うーん、使いづらさ、食べなかったな、やるわ。元気持ち歩きたかった。はい、ということで、僕は空腹で鬼ごっこを続けたいと思います。くそ、次ちょっとたい焼きのマーク送っとくか。まあ、たい焼きなんでちょっとね、あの違うかもしれないけど、魚と炎の絵を送ってください。まあ、一応ね、鯛を焼いてるということで、鯛焼きです。もう一個来ました。え、魚が焼かれてる。焼き魚。え、焼き魚のところどこ。はい、もう一個来てました。来てた。何、
魚にファイル。魚屋さん？あれ魚屋さんなんかどこにあったここ？魚が燃えてる。たい焼き。たい焼き、たい焼き屋さん。だからうちはあっちだ。だからたい焼き屋さんお前何つってる？魚を燃やしてる。あ、待って。え、待って。お店ある。釣り堀的なさ。違う。塩焼き的な？そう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 。なんか焼いてんだよね。魚焼ける場所。じゃあそんなあっちの通りだよ。俺らが来た通り。あった？あのタマコンニャクとかあった通りじゃん。俺さ、なんかさ、魚焼かれてるさ、イメージがさ、あそこにあるんだよ。その番立ちの前の道になんかあるんだよ。マジ？ちょっと行ってみるじゃん。イメージね。え？いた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 。こんにちは。あ、よく。うわー！いないな。いた！ちょうど出してきた！ちょうど出してきた！やべ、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 あいつ早い、あいつ早い、ガチだる、ガチだる、ガチだる、あ、あ、皮肉じゃないか、お前は。やだ、この疲れるの、疲れるのマジやだ。どうだろう、どうだろう、戻って、裏から。ここまで、もっとあっちも。いや、ここの道。あ、この道だ。うん、この道まで。じゃあ、ここ曲がる。オッケー、オッケー。あ、痛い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 。やべ、やられた。熱く痛い、熱く痛い、熱く痛い。何言ったんすか。あ、疲れた。あ、疲れた。最悪、よし君、ゴーキン、やばい、囲まれてる。やばいやばいやばい。やばいやばい。あ、熱く痛い。でも、リュウシンとショウタが中にまだいるはずだから。ちょっと追ってく。え、ここさ、どうするかで。こっちから逃げてくる可能性もあるし。でも、まあ、俺らが追ってきてないと分かると。いや、そうだよな。それの人がいっか。あんな順の中に逃げねえと。で、屋台にないよね。屋台はない。これも、あの、本当に騒いでるだけだから。そうだよね。うわ、マジ見失った。中行った。よいしょ。とりあえず土管の中に逃げ切りました。ヒント、土管送るか。魚焼くとかなんかあんじゃねえの。だからでもなんか魚焼いてる匂いしてくない？ほらガチするね。え、だとしたら一歩遅いな。いや、先回り、逆にあいつが先に読んでる。どうも。中戻れんだよね、そっから。戻れる。一回中戻るか。中戻る。あ、それがあいつ中行って公園とかいるんかな。肩焼き食ってた。人が多いしね、今日特に多くない。あ、赤いさ、ライフだと思った人が甲冑着てる。あ、ほんとだ、赤い甲冑着てる。かっこよ。なんかのあれかね、武将の。多分、信成どうじゃね。信成は武将じゃねえ、スケーターだ。え、えじゃねえ。織田信成って武将いないって。いねえよ。泣き虫で有名じゃねえ。よしよし、誰もない、誰もない。じゃあ公園の絵文字も送りたいと思います。子供たちに騒がれる。やばいやばい。今公園の絵文字送ったので早速逃げたいと思います。はい、来ました。火、噴水、滑り台。だから公園だよ。公園だ、やっぱり。来て来てるわ、絵文字来てる。木、噴水、やべ、公園だ。おめえ、やられた。絶対じゃねえかよ。やべ、公園だ、絶対。絶対あそこじゃねえかよ。木と噴水と滑り台。でも噴水イメージないよね。ただ公園っていうイメージだけで言ってるのか。そうだよね。公園って言うと一番最初に噴水出てくる。あんちゃん、あいつイメージだけで言ってる先生もある。お前天才じゃん。そういうやり方なんだ。やっぱそれ変換で見ないと。そっか。ライクので適当なんだから。公園で出てきた絵文字打ってない。待って待って。木、噴水、滑り台。向こうじゃねえか。やられた。ちょっと走る。走ろう。100あそこの公園。え、噴水。いや、でも噴水ない。いや、ワンチャンあったんじゃないの。俺らが見てないだけ。ね、だから、じゃあこれを先回り。先回りしよう。だからダメだ。あいつらがいるとしたらどっちか逃げる。あの、裏、バンナジ裏回るか。こっちだろ。こっちか。こっち。誰もない。ちょっとクレープちょっと食べたいと思います。行くしかない。ペイペイって使えますか？あ、ありがとうございます。今捕まったらやばい。誰も来ませんように。おい、よしくん、よし、またいるよ。え、あいつまたいるやん。あいつライア見つけた？見たよ、一回。え、ちょっと協力しね、一回。一回協力するか。あれじゃね。だってよしきとさ、ゴーキュー見たやん。で、俺らチームも見てるわけやん。手組むならここしかないんすか。いや、手組もうぜ。ほんと？うん、組もう。同盟の握手お願い、ゴーキュー。いや、理系不祥だ。
じゃあマジあのグループじゃないんで個人の方にどこにいたって送ってんの。オッケー、しっかり頼むよ。マジだろ、はい、お前らから先に送れよ。うん、いやだから見つけた方が送るんだからお前ら先とかはね、はい、頼むよ。オッケー頼んだ、はい、マジチームチーム友達、はい、悪い顔してます、ね、5000円。まあ、あいつらと組むわけはねえんだよ。でも、この価格が切り替わるじゃん、うん、あいつらも同じ顔してたね。マジクソ適当に送ろうぜ。あいつらが同じ顔してたくだんねえさ。絶対さ、失礼するんですけど。あいつら誰んだよ、まあ、分かった上でやってますからね。そうです。ちょっと、そろそろ曲がり方なんで、うん、なお、隠れてみてくんねえか。どう？かも、いない。もういないも良くないんだけど、ね、全然いないじゃん。やばい、なおと言い合いだ。バレなかった。おい、俺らさっきから来ると思うよ、詐欺してるよ、ずっとね。やばい。いやでも、うん、最後に回収できるから。そういうことなんだよな。俺の、鬼側の視点としては、うん、俺がもし鬼やるとしたらね、はいはい、この辺はもう動画っていうか画角に収めたんだよ。そうだよな。だからちょっと外れた場所に行くと思うよ。大君、絵代わりが大好きだから。そう、絵代わり大好きだから絵代わりさせないと。でマジそろそろ絵文字来るから。でもあいつ追われててこないとかもあるんだよな、観覧性としては。2個目は遅かったから、うん、いやどっちかな。いやどうなんだろう。とりあえず見られてる可能性があるからな。あ、でもさ、いや美術館とか行くんじゃん。無理。ガチュリガチュリ。はぁ、おいたいた、おいおい、やばいやばいやばいじゃん。これね、ダイヤ見つけたバンナジュの正面にいるって大きに送ります、うん、なんだよ、あいつふざけんなよ。ガチュリ、待って、なんか今走ってます。いた誰が走ってたの。そうだと龍神、こっち走ってたとこっているやん。で、こっちだ。ちょっと俺らも走ってください。あ、翔太が来てる。バンナジの正面だって。あ、バンナジ、じゃあ追うか。さすがに行く。いいよ、行く行くか、行くぞ。バンナジの正面って何。だから、ナオとヒューがワンチャン待ち伏せしてるところ。マジだから、それをうまくかいくぐってこれまでゲットだ。頼む。あ、ガチ死ぬかと思った。路地に行ってこう、路地に行ってこう。クレープの絵文字送りたいと思います。あ、待って、いちごクレープ、いちごクレープ、いちごクレープの、あの、絵文字ってことはさっきのクレープ屋だから、こっち、こっちだ。ちょっと後ろに線路あるんで、これちょっと今から食べきった後に線路の絵文字送って、最後のもうラストスパート、逃げる時間、逃げ切りたいと思います。あ、いや、マジか。やだ、渡るぞ。写真でもいいかもね、写真。もはや、線路と背景で。そうだ、ルーティーが。おい、やべえ、あいつは。いや、そしたらマジ後ろいる可能性あるからね。うん、今、あっちに龍神と翔太が、うん、こっちに行ったんだよね。行った。で、こっちってもうあと範囲超少ないんだよ。あの美術館の方ね。少ない。でもあいつら行ったってことは多分、うん、いる。見えてる。 あいつら見えてる。で、俺ら今こっちから行こうとしてます。これ勝った、勝ち申した。勝ち勝ったよ。うん、いた？いた。やばいやばい、これ。どっち行ったん？まだ行った。いた。今行った。やばい。ヒューマン。今行った。今あっちは知った。よし、よし、あ、待って、入らない。いた。これは、走れ、走れ、走れ、ちょっと、走れ。あ、終わった。もう、マリオ、マジ無理。お前、行け。お前、行け。ちょっと、頑張れ。いいじゃん、こっから。
うわ、無理。あ、捕まりました。こいつだよ、早いぞ。あ、もう無理だって。ナイス、やった。いけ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 。ガチャ早い。ということで、今回も鬼ごっこ勝者は龍神将のチーム。まあ、ということで、優勝目とクレープいいよ、一口ずつ。よっしゃー、やった、いただきます。いくっていい？走ってからだとマジきつい。クレープめっちゃ重い。うまっ。うめえな。え、さっきヒューとナオもすぐそこにいたんだよ。俺逃げてきた先にお前らだったから、もう諦めた。俺絶対無理だと思って。うまっ。まあ、ちょっとみんなで合流しますか。うん。え、俺オープニングっていうか言ってたよ、このチーム翔太龍神が、翔太が足ざるで疲れてないから警戒した方がいいって言ったんだけど、翔太龍神チーム、翔太がね、筋肉痛じゃないからちょっと警戒したいところあるんだけど、龍神がその分走れねえから、まあ、大丈夫かな。挟み道だけ気をつけて。龍神がお荷物だから大丈夫って言ったんだけど、龍神を置いていきぼりしたから。いや、最初本当に最初の3歩ぐらい一緒に走った。そしたら、いっちゃいっちゃいけいけって張ってみたら、もうカメラ反対側にしてた。いや、ガチ強い。私した翔太に。はい、ということでまずはお疲れ様でした。まあ、ということで無事、まあ、改めて翔太龍神ペア勝利でございます。はい、おめでとうございます。翔太が強い。いや、マジこいつやばい。しかも 300m ぐらい俺ら2人で並走してたんだよ。こいつラストスパート思いっきり走って。ガチ速い。まあ、これからもなんか絵文字版面白いね。おもろい。まあ、ちょっと違うやつ、また次ちょっと鬼直とかできるんじゃない。やっちゃう。うん、ガチ。ほんでだ、見つかったらすぐ立ちされる。見つかんないもん。足の速さって気持ちいい。隠れんぼだもん。隠れんぼだと、ずっと隠れててんのいいんだって。物のところに。おもろくねえ。ずっと同じ絵文字で。そうよ。煙突とか。ただの絵文字で。煙突の中に隠れてる。まあ、という感じで、この動画面白いと思ったら、ぜひ、チャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。それでは次の動画で、バイバーイ。最後まで動画を見てくれてありがとう。いや、足利の街で鬼ごっこするのめっちゃ楽しかった。いつもあんな感じで足利で動画撮ってるから、みんなもぜひ遊びに来てね。それでは次の動画でバイバーイ。